こんにちは。はじめまして。自己紹介をさせていただきます。私の名前はケイセントと申します。ゲートを呼んでください。今、28歳です。独身です。出身はブレレ町です。家族は3人います。両親と私です。私は一人子です。趣味は本を読むことと旅行することです。長所は協調性があるところです。日本語のレベルは JP1 時間を合格しました。今、N3 レベル、N3 レベルを勉強しています。私の将来の夢は医療避難を開きたいです。日本は世界で最も技術が高いだと思います。ですから、日本は技術を学んで帰国のその経験を生かし仕事をしたいです。日本にいたら一生懸命頑張ります。どうぞよろしくお願いします。こんにちは。はじめまして。これから私の自己紹介をさせていただきます。私の名前はウィンミャさんと申します。ウィンと呼んでいただきたいです。今23歳で独身です。家族は2人います。母と私です。私は一人子です。私の出身はモンシュです。今、ヤンゴンに友達と一緒に住んでいます。私の趣味は料理を作ることです。私の長所は気が長いところです。日本語のレベルは7月に GMBT 入選を受けました。日本で9年間ぐらい働いて技術を学んで国に帰ったら自分の仕方屋を開いて家族を支えたいためです。この面接に合格したら私は仕事を一生懸命頑張って仕事で大切な人になるように一生懸命頑張ります。これで以上です。どうぞよろしくお願いします。こんにちは。はじめまして。自己紹介をさせていただきます。私は数年上と申します。今22歳です。独身です。今、ヤンゴンに住んでいます。家族は6人います。父と母と兄が3人と私です。私はN4を勉強終わりました。今、N3を勉強しています。私の趣味は縫製することです。それに時々旅行することを好きです。私の長所は気が長くて気性面な性格があるところです。日本の進んでいる縫製の技術で私の趣味を育てたいです。国に帰ったら縫製工場を開きたいです。この仕事に経験がありますから一生懸命頑張ります。以上です。これからお世話になりたいです。どうぞよろしくお願いいたします。こんにちは。はじめまして。これから私の自己紹介をさせていただきます。私の名前はティリミャモンと申します。モンと呼んでください。今23歳で独身で家族は7人います。両親と姉が2人と兄が2人と私で私は末っ子で出身平安で今ヤンゴンに住んでいます。日本語は N3 レベルを勉強しています。私の趣味は本を読むところと音楽を聴くことです。私の長所は仕事を頑張ることです。以上でございます。どうぞよろしくお願いします。こんにちは。はじめまして。今から自己紹介をさせていただきます。私の名前はソモジと申します。ちょっと呼んでください。今22歳で独身で今ヤンゴンに住んでいます。出身は世界で家族は8人います。両親と姉と兄と妹が3人と私で趣味は料理を作ることで私の長所は
最後まで諦めないで頑張ることで日本語のレベルはアニューヨンの試験を受けました。今、アニューさんを勉強しています。日本で働いて親のためにお金を稼ぎたいですから日本で行きたいんです。国に帰ったら職業認定を開きたいんです。以上でお時間をいただきありがとうございます。どうぞよろしくお願いします。こんにちは。はじめまして。私の自己紹介をさせていただきます。私の名前はイ・ウェンと申します。イと呼んでください。今23歳です。独身です。家族は5人です。両親と妹と弟と私です。出身は B です。今、ヤンゴンに友達と一緒に住んでいます。趣味は料理を作ることです。私の長所は何も諦めないことです。日本語のレベルは原産を勉強して、今年の12月に N4 を受ける予定です。日本の法制の工場を学んで、日本で働いて家族を支えたいですから、日本へ行きたいです。将来の夢は仕立て屋を開きたいです。以上です。どうぞよろしくお願いいたします。こんにちは。はじめまして。これから自己紹介をさせていただきます。私の名前はモサナで、もっと呼んでください。今33歳で、独身で、今ヤンゴンに住んでいます。家族が4人います。父と母と兄と私で、趣味は音楽を聴くことです。少々は時間を守ることで、以上でどうぞよろしくお願いします。こんにちは。はじめまして。私はスウェイと申します。すと呼んでください。今25歳で独身で今ヤンゴンに住んでいます。家族は4人います。父と母と弟と私で、私の趣味は料理を作ることとロボット。私の長所は気が長いところで、家族を支えたいから日本へ行きたいです。以上でどうぞよろしくお願いします。こんにちは。はじめまして。私の自己紹介をさせていただきます。私の名前はスンウェイジョと申します。と呼んでいただきたいです。今年は24歳で、独身で、出身はヤンゴン町です。家族は5人います。父と母と姉が2人と私で、私は末っ子で、今家族と一緒に住んでいます。趣味は料理を作ることです。少々は各種能力が高いところで、今年は4月に N4 試験を受けました。今 N3 レベルを続けて勉強しています。以上でどうぞよろしくお願いします。